忘れされています。徹底的に人の流れを抑えなければ、この危機を乗り越えることはできません。皆さんの力が必要です。ご協力よろしくお願いします。に奮闘する医療従事者をはじめ、社会生活を支えている業種の一つ、ゴミ処理などに従事する作業員の皆さん。テレワークもなく、現場に感染が広がれば、事業は維持できなくなってしまいます。市の担当者によりますと、特に注意しているのが、ゴミ収集車に積み替えるときなのだそうです。運ばが回った時にここで